葬儀にも姿を現さず、父のことを他人だと吐き捨てた夫。それなのに、自分の母親の葬儀に関わる全てを私任せにしようだなんて。他人だから知らないわ。そんな自分勝手な夫に、私は冷たく言い放ったのだった。私は鴨井ゆり、53歳の専業主婦だ。幼馴染でもある夫の達也とは結婚から28年目。少しお調子者なところはあるが、明るい夫と幸せに暮らしてきた。26歳になる息子の直人は今年の初めに結婚して近くのアパートで生活している。義両親との関係もおおむね良好で、先日77歳になった義母の誕生祝いを家族でしたばかりだ。私の至らなさから小言を言われることはあったものの、特にひどい嫁いびりなどはなく、良好な関係を築いてきたと思っている。特に息子の七五三や入学、卒業式などは欠かさずにお祝いに駆けつけてくれ、その度に何かと必要になるだろうからと多額のお金を包んでくれる人たちだ。それというのも、結婚してすぐに夫が会社をリストラされてしまったので、我が家の台所事情を心配してくれたからだと思う。私のジップのつてで夫が何とか再就職できたこともあって、義両親は父と顔を合わせるたびにそのことを今でも感謝していると口にしてくれる。そんな義両親に父は、そんなことは気にしなくてもいいと言っているし、夫のことを実の息子のように可愛がっているからこそ、おせっかいを焼いてしまったのだと笑いながら話している。私たち夫婦は、息子が自分の家庭を持ち自立したこともあり、夫とこれからは親に恩返ししていこうと話していた。そんなある日、実家の母から父が倒れたという連絡が入った。夫に連絡すると心配してくれたが、遠方に出張中ということもあり、私と息子夫婦で病院に向かう。だが、父は運ばれた先の病院で息を引き取った。なんとか顔を見ることはできたが、あっという間の出来事だった。病院の手続きを母がしている間に夫にそのことを連絡すると、私が想像していたものとはかけ離れた言葉が返ってきた。そうか。ふーんって何？お父さんが亡くなったのよ。そんなことメールで知らせてくれたらいいじゃないか。こっちは出張先のホテルに着いたばかりで、のんきに電話なんてしている気分じゃないんだよ。そんな、だって葬儀の日程とかいろいろと話さなくてはいけないことがあるから電話をしたのに。だからそういうのは全部メールしておいて、落ち着いたら読むからさ。夫はそう言うと電話を一方的に切ってしまった。私は夫のそんな態度に失望しつつも、葬儀社の手配や親戚への連絡をしなくてはならなかった。葬儀社と打ち合わせ内容とともに、通夜と葬儀の日程や、父を一旦家に連れて帰り、安置することになったと夫に連絡する。電話をして同じような反応を返されるのは、今の私に耐えられそうにない。しかし、夫が指定した通りにメールを送ったが、彼の方からは何の音沙汰もないまま時間が過ぎていった。その上、翌日も夫は実家に姿を見せなかったのだ。何度か電話をかけたものの、夫は携帯電話の電源を切ってしまっているようだった。私はそんな夫の態度に腹を立てつつ、息子夫婦の助けを借りながら葬儀の準備を進めた。いつまで経っても顔を出さない夫を心配して、私や息子夫婦、義両親が合間を縫って連絡をしたが、留守番電話につながるだけだった。何度目かの留守番電話にメッセージを残し、一体どうしたのだろうか、と考えている後ろから男性に声をかけられた。父の旧友の息子でもあり、
現在は夫の会社で総務課長を務めている加藤さんだった。この度はご愁傷様です。加藤さんはお悔やみの言葉を口にしながらも、私の近くに夫の姿がないことに気がついたようで、怪訝そうにしている。鴨居くんは？出張先で父のことを聞いたので、駆けつけるのが少し遅れているのだと思います。そうか。昨日中に忌引き休暇の申請はされていたんだが。余計なことを言ってしまったかもしれない。私は何とかごまかしつつ、加藤さんとの話を終えた。夫が昨日から忌引きを取得しているのなら、なぜここに顔を出さないのだろうか。私は息子に家を見てきてくれるように頼むことにした。数時間後、帰ってきた息子は、家にはいなかったよとため息混じりにつぶやく。出張先に持って行ったトランクケースが玄関に置いてあったので、自宅には戻ってきているだろうと言われて、私からもため息が漏れた。そして、その日も夫からは何も連絡が入ることはなかったのだった。翌朝、起きてからすぐに連絡をすると、やっと夫が電話を取った。何度もしつこいな。なんだよ。今日はお父さんの葬儀だって連絡したでしょ？ああ、そうだったな。そうだったなって。喪服も準備しておいたでしょ。早く来ないと葬儀が始まってしまうわ。私の言葉に夫が大きくため息をつく。俺にとってはお前の親なんて他人だし、めんどくさいんだよ。は？そういうわけだから、じゃあな。そう言うと、夫は電話を切ってしまう。夫の態度にカッとしてすぐに電話をかけ直したが、二度と夫が電話口に出ることはなかった。腹立たしいと思いながらも、葬儀の開始時間は迫っていった。私は気持ちを切り替えて、父との最後の別れを無事に終えることを優先することにした。息子が夫の代理を立派に務めてくれている。あんな薄情な男に送られるよりは、父も喜んでくれるのではないか、と考えることにしたのだ。数時間後、夫の葬儀を終えた私たちが帰宅すると、寝室からいびきが聞こえてきた。ベッドの中で毛布にくるまっている夫に、持っていたバッグを投げつけてやろうかと構えた私を、息子が制止する。そして呆れながら、眠っていた夫の体をゆすって起こした。父さん、起きろよ。おう、お前たち帰ってきたのか。じゃあ早く飯を作れよ。飯ですって？葬儀をすっぽかしておきながらなんて言い草なの。他に言うことはないの。起き抜けにギャーギャーうるさいな。お前の父親の葬儀だろ。俺は無関係じゃないか。義理とはいえ、あなたの父親でもあるじゃないの。はいはい、そうですね。父本人が気にしなくてもいいと言っていたことだから、恩着せがましく言うつもりはないが、リストラで失業した際に、父がいろいろと力になってくれたからこそ、私たち家族は今まで生活ができていたのではないか。この人は、そんなことも忘れてしまったのだろうか。反省する素振りすら見せない夫を、私は一晩中睨み続けていった。翌日の早朝、義父から義母が亡くなったと連絡が入った。父に続いて、今度は義母が。昨日の葬儀で確かに顔色が悪かったような気がするが、こんなことになるなんて。義母のことを思い出して、私は言葉を失った。ぼーっとしてるんじゃない。早く行くぞ。夫の声に我に返る。そのまま夫が運転する車に乗り込み、私たちは義実家に向かった。義実家に入ると、義父が何着かのスーツを片手に出てくる。
ゆりさん、母さんに着せてあげる服はこれでもいいだろうか。今までそんなことに無頓着だったから、と力なく笑う。おい、お前が見繕ってやれよ。そうね。すまないな。こんな時に何から手をつけたらいいのかもわからないものだから。そうだな。そうだ。お前は昨日まで葬式を取り仕切っていたんだし任せるから、葬儀屋を手配しろよ。は？この人はその葬儀で自分が何もしてこなかったどころか参列すらしなかったことを忘れているのだろうか。そんな夫に言い返そうと思ったが、最愛の妻を亡くしたばかりの義父の前だからと耐える。そうだな。ゆりさんも父親を亡くしたばかりなのにすまないな。いいえ。父さん、気にするなよ。嫁なんだから当たり前なんだしさ。で、他に何を準備したらいいんだ？さあ、私は他人だから知らないわ。夫の言葉に自分でも驚くほど冷たい声が私の口から発せられた。はあ？お前何言ってんだよ。驚いた義父が私を見つめていた。はっとして私は義父に頭を下げた。この自分勝手な男に腹が立つのは事実だが、義両親には罪はない。これまで私や息子のために心を砕いてきてくれた人でもある。ここで私が義理を書くわけにはいかない。おかしなことを言ってすみません。すぐに葬儀屋を手配させていただきます。おう。なんだ、あんなことを言っても結局は手配するのか。あなたのためじゃない。お母さんたちにはこれまでお世話になったからよ。私はそう言うと、葬儀屋と義母から聞いていた親戚に連絡をした。義父や夫にも手伝ってもらい、すべてが終わった頃は深夜になっていた。翌日には義母の葬儀が行われることになった。今度は夫も最初から参列し、参列者に挨拶をして回っていた。その姿に少しモヤモヤしてしまうが、いつまでも引きずるものでもないだろう。聞いてくれよ。あいつ、この葬儀の手配をする前に他人だから知らないとか言い放ったんだぜ。その時、私の耳に夫の声が聞こえてきたのだ。母さんがあいつに色々としてくれた恩も忘れて、ひどい女だよな。夫の言葉に、そんな言葉を口にするに至った経緯を知らない参列者から冷たい視線を送られる。私は反論することもできずに、悔しさから拳を握りしめた。その時だった。それは違うぞ。父さん、いい加減にしろよ。控え室に入ってきた義父と息子が夫を睨みつけた。こいつが他人だから知らないって言ったのは事実だろ。ああ、だが散々世話になったゆりさんのお父さんの葬儀をすっぽかしたのはお前じゃないか。すっぽかしたって、それは仕事で出張中だったからで。何言ってんだよ。家で寝てただろ。そんなことがあったのに、ゆりさんは母さんのために葬儀を取り仕切ってくれたじゃないか。私は感謝しているよ。でもそんな発言をするなんて人としてどうなんだよ。夫が大きな声を上げたせいで、控え室にいる人たちが一斉に私たちに注目した。夫はそんなことにも気がつかずに私を悪く言い続ける。俺がこいつの親の葬儀に行かなかったことがそんなに悪いのか。所詮嫁の父親なんて他人じゃないか。ゆりは結婚して鴨池の人間になったのだから、母さんは他人じゃないだろ。その他人に世話になったのは誰なんだ。生きてる時に何度も感謝は伝えてたじゃないか。
もういいだろ。そう、夫の言うように何度も感謝の言葉を父は聞いていただろう。だが、それは命が尽きた瞬間に消え失せてしまうものなのだろうか。葬儀に参列しなかったことよりも、私は夫にそんな気持ちがみじんもないことが残念なのだ。私も腹を立てて、そんなことを言ったのは反省してるわ。ほら、こいつもこう言って。でもね、そう言いかけた私の言葉を遮るように、父の葬儀にも参列してくれた加藤さんが立ち上がる。他人が口を挟むのもと思い、黙っていましたが、よろしいでしょうか。加藤課長。鴨井君、彼女の父親が他人だというなら、君の母親も彼女にとっては他人じゃないのか。他人でしょう。俺とは血のつながりがないんですから。血のつながりか。そんなのは君と奥さんにもないだろう。それはそうですが、奥さんやお父上が言いたいのは、君に個人を偲ぶ気持ちがないことだ。君が母を亡くし感じている気持ちを、父を亡くした奥さんも同じように感じているのではないか。君に欠けているのは、そういうことをおもんばかる気持ちではないのか。夫はそのまま黙り込んでしまった。親戚たちは顔を見合わせると、私にごめんなさいねと頭を下げる。すでにこの場所に夫の味方になる人間はいなくなっていた。それと、君が申請した休暇について聞きたいことがある。こんな場で話すことではないと思うので差し控えるが、出社した時に話を聞かせてもらいたい。そんな空気の流れる中で義母の葬儀を終えることになってしまったが、なんとか骨上げを終えることができた。そして私は父や義母の四十九日を待つことなく、夫に離婚を申し出ることにした。はあ？なんだよ離婚って。ずっと考えてきたことなの。そうだな。こんな息子と夫婦でいる必要はないよ。ゆりさんの好きなようにしなさい。義父が全面的に私の味方になってくれたので心強かった。お前、たかが葬式に出なかったくらいで離婚するなんて騒いでどういうつもりだ。そうね。たかが葬式とあなたが思っているなら、私とは価値観が違いすぎるのよ。だから離婚したいの。おい、因果応報って知ってるか。お前もいずれ同じような目に遭うぞ。それならそれでも構わないわ。夫のすべてに嫌気がさしてしまっていた私は苦笑交じりに返事をした。何言ってるんだよ。俺たちが母さんをそういう目に遭わせるわけないだろ。直人。まあ、恩知らずなあんたのことはもう知らないけどな。因果応報だっけ。それは自分にも降りかかるかもしれないから気をつけろよ、父さん。こうして息子夫婦に手を引かれ、私は28年間暮らした家を出た。その後、義父の力添えもあり、すぐ夫がサインした離婚届が届いたので、すぐに提出させてもらった。財産分与は貯金と家を売った代金を折半することで話はついた。その後、義父から聞いた話では、元夫は父の葬儀の際に取得した木引きをどう過ごしていたのかと加藤さんの同席の上で直属の上司からも問い詰められることになったと聞いた。夫は当初、父の葬儀に参列していたと話したらしいが、それが嘘だということは実際に葬儀に参列してくださっていた加藤さんは知っているのだから言い逃れはできない。あの日、夫は会社に木引き休暇を申請したものの、出張先から帰宅した途端に面倒になり、その休みを家でダラダラと過ごすために消化しても大丈夫だと考えたのだと、結局は白状することになったのだ。加藤さんがまさか亡き父と縁のあった方のご子息だったことを知らなかったとはいえ、そんな嘘がまかり通ると考えていたことに
呆れてしまう。木引については嘘をついて取得したわけではないが、再就職の際に世話をした父の葬儀に参列もしなかったことが会社にも知られることになり、会社での信用を失ってしまうことになったそうだ。退職を勧められることもないが、亡き父のことを知っている人から噂は広がり、肩身の狭い思いをしているという。こんなことになってからやっと元夫は反省をしたらしく、私に謝罪の連絡とともに復縁を要請してきた。だがもちろん私が離婚を取り消すことはなかった。義父からも叱ってもらったらおとなしくなったが、私は連絡先を全て変えることにした。現在私は母と共に新しい住居で暮らしている。父の思い出が残る家を手放すのは勇気が必要だったが、母の意向を組んだ末に決断したことだ。息子夫婦からは同居を申し出られたが、姑に加えて大姑まで同居するなんて、私がお嫁さんの立場なら遠慮したいものだ。たまに息子たちが家に顔を出してくれるのを楽しみにしながら、仕事や趣味に打ち込んでいる。